いこんにちは、MD ジャックです。愛です。耳の妖精ミミです。はい、今回は KZ、ZSN シリーズのニューモデル ZSN Pro 2です。ほう、そうきたかって感じですか？そうだね。まさか ZSN シリーズにニューモデルが追加されるとは思ってなかったよ。私が最初に買った中華イヤホンは ZSN なので、なんか原点に戻ってきた感じ。ZSN を買った2020年3月にはこんなにたくさんのモデルをレビューする未来は想像もしていなかったけどね。今までの ZSN じゃダメなの？そうね。優先モデルは TWS の進化ほど早くはないけど、ドライバーの開発は常に行われているし、チューニングの傾向も変化してきてるし、ライバルメーカーの 1DD モデルや 1DD プラス 1BA モデルも進化してる。KZ も 1DD プラス 1BA モデルは ZNA やフリラがあるけど、ZSN シリーズとしてみれば少し取り残された感はあったから、ここで ZSN Pro 2が出たのは良かったんじゃない？ああ、そういうことね。はい、ZSN Pro 2登場の背景が分かったところでパッケージ内容ね。いつもの KZ と変わらず至ってシンプル、ブレないな。ケーブルが EDX ライトより一つ上のグレードかな。イヤーチップがホワイトなのね。使わないけど黒よりいいかも。外観系は愛よろしく。はーい。フェイスプレートが ZAT みたいだけど並べてみると大きさが違うのね。色合いは同じだけどデザインは初代 ZSN っぽさを残してる。カラーはブルーの他にゴールドとホワイトがあってこれもいいな。これから買うなら迷わず ZSN Pro 2になるかしらね。価格も以前と同じ2000円台なのも嬉しいところ。価格があまり変わらないのはいいよね。そうですね。フェイスプレートのブラッシュアップで新鮮味と厚みは増してるけど、耳に当たる側は以前の ZSN シリーズから大きな変化はないので装着感はおなじみの感じ。サイズも厚み以外はほぼ同じと言っていいでしょう。重さも片側 5.9g なら普通だし、ただステムはオール樹脂になってる。これは以前の方が良かったかも。ダイナミックドライバーが EDX Pro X や EDX ライトと同じスーパーリニアダイナミックドライバーを搭載しているので ZSN シリーズというより EDX 系の最新モデルに寄ってる。 BA は改良され低歪みとなった30095を1機搭載。配置がノズル内の耳に近い位置じゃなくダイナミックドライバーの横あたりの配置だとさらに良かったかなーなんて思うけどね。マイイヤーチップで測定した結果がこれ。 ZSN Pro 2の広域の抜けはいい方なので個人的にはちょっと抑えたいぐらいなのね。だからこの比較結果で単ジジム TAPB トレブルを選んだわ。重なって見えにくいのでバンドルイヤーチップと比較したのがこれ。バンドルイヤーチップの方が広域出てるのがわかると思う。他モデルとの比較は今までの ZSN シリーズとここ1年ぐらいの KZ の 1DD プラス 1BA モデル。なんかこれと似てるっていうのがないのね。そう。ZSN Pro 2の低域の出方は ZNA の次。中域は今までの ZSN シリーズほど減衰させず、2キロ以降はあまり山谷なく、7キロ付近のピークに向かう感じはどれとも似てないよね。そうなるとニューモデルとしては新鮮ですね。ところがそうでもないんだ。これを見て。イヤーチップはスピンフィット W1 だけど EDX ライトと比較したのがこれ。EDX ライトに似てるんですね。これは同じドライバーを搭載してるからですか？多分ね。EDX ライトでは低域が強めだった分中高域が少しマスクされる傾向だったのが ZSN Pro 2では低域を少し抑え BA の追加で10キロ以降が乗られてる。 BA ありなしの差だろうね。聴覚上は低域を抑えただけで十分な気もするけどね。なので EDX ライトに波形で似た部分は多いけど聞いた印象は結構違って広域の抜けはかなりよくニューモデルとして新鮮な響きに感じる。なるほどね。サウンドチェックはちょっと迷ったけど ZSN Pro X そして ZNA と一緒に聞いてみよう。音質調整の基準は ZSN Pro 2ね。はい、了解です。ではサウンドチェックいきましょう。音量上がります。
はい、サウンドチェックでした。ZSN Pro X は音が近めに感じ、実機でも広がりにやや欠けるように思いました。5キロ以上はよく出ていますが、ZSN Pro 2とは波形の違いでも見られる通り、質感が結構違いましたね。一方、ZNA は波形通り低域重視でしたが、その割に高域は6キロあたりを大きく落としているので、ZSN Pro 2と比べると明瞭さに欠ける印象でした。ZSN Pro 2の BA がどの帯域から効いているのかよくわからないけど、明瞭で抜けがいいよね。あるいは新型のスーパーリニアダイナミックドライバーの低域を少し抑えるだけで中高域以降がガラッと変わるのかな。いずれにしても ZSN シリーズのニューモデルとしていい仕上がりになっていることは間違いないね。なるほど。ZSN Pro 2の特徴としては、まず中高域以上が明瞭なのね。そう、明瞭さプラス空間も広く感じるね。広域は個人的にはちょっと出過ぎるぐらいだけど、曲によって印象は結構変化する。スペアナを見てると広域きついなーって思う曲はこの辺りが結構出てるから、ボーカルは前に来るのはいいけどサビではやや刺さり気味に感じることもある。ただ空間が広く余裕がある分さほど痛くはないけど、低域の出方も今回の比較では ZNA に次ぐ2番目だったよね。低域もしっかりしてる割にもやっとしないね。最初の主張の段階ですごく印象良かったんで、広域がこのまま聴ける人には買いなモデルなんじゃないかな。ジャックさんは広域を少し調整したいですか？そうだね。広域多めのミックスのアルバムなら少し EQ 補正するだろうね。それとリケーブルしてより性能を発揮させたいわ。ZSN Pro 2の登場で KZ の低価格帯は盤石な感じです。やっぱり KZ は低価格で高音質が売りですからね。そうだね。ですので気になったら迷わず買っちゃってください。ということで KZ の 1DD プラス 1BA モデル ZSN Pro 2のレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。